なんだこのタオル、難しい商品なんじゃないのかなと思っています。はい、皆さんこんにちは。車の大山カッパシロピーです。今回は結構ね忘れていたんですが、こちらですね、シュワラスターのマイクロファイバークロスビッグという商品が結構前にシュワラスターから送られてきておりましたが、僕の方でちょっと忘れてて、そういえばレビューしてないやと思い、今からちょっとレビューしていこうかなと思います。で、僕自身このシュワラスターのちっちゃい方のマイクロファイバークロス、これはねかなり頻繁に使ってます。コーティング剤を施工する時だったり、吹き上げが終わって最後の仕上げに使ったりとか、窓拭きに使ったりとか、いろいろ使ってるんですよ。で、何年前かな、僕が免許を取得して車を初めて購入した時にこの商品が、ゼロウォーターとかと一緒の時期ぐらいかな、そこら辺の時期に一緒に登場したと思うんですよね。で、他にもねマイクロファイバークロスみたいなのはちょっと流行りつつあったんだけども、これだけ群を抜いて良かったんですよ。あの時のね感動はね今でも覚えてます。なんだこのタオル、しかもこの真っ白でめちゃめちゃかっけえなっていう、そういう印象があります。で、それのビッグ版ですね。サイズが 40×80、かなり大きいサイズです。で、個人的にまだ使ってないんですが、難しい商品なんじゃないのかなと思っています。なぜかというと、こっちの小さい方はねコーティング剤を施工する時だったり、洗い終わって水残りがある時にパパッと拭く用なんですよね。けどこの大きさになると車全体を拭いていくっていうわけじゃないですか。そうなるとね、この真っ白のタオルネックになってくるんじゃないのかな。真っ白のかっこよさもあるんだけど、どうしても洗い残しとかが発生してしまうことがあるんですよね。特に洗車に慣れてない人とか、そういう人は下の部分とかが洗えてなかったりして、拭き上げた時にタオルが汚れちゃうんじゃないのかなって僕は思ってるんですよ。で、あとざっくりした拭き上げ、汚れではないんだけども、劣化したモール部分とか拭くとどうしても黒っぽくなっちゃったりするんですよ。かなりの洗車上級者じゃないと、扱いが難しいんじゃないのかなって正直思っています。そこら辺も含め吸水力とかも今回見ていけたらいいなと思っております。で、実際に開けてみます。ああ、なるほどね。本当にビッグ版って感じですね。で、サイズがこれぐらいですね。小さい方、正方形これぐらい。重ねてみるとざっくり倍ぐらいですね。そしたら実際に拭いてみようかなと思います。そしたら早速外へレッツゴー。はい、そしたら外にやってきました。今洗車後ですね。で、使い勝手がちょっとわからないので拭き上げ作業をやってみようと思います。まずボンネットから、こんな感じですね。はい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 。ああ、なるほどね。ちょっとやっぱね拭き筋が残るね。水分量が多いとちょっと伸びちゃう感じがありますね。この辺とかちょっと見てもらいたいんですが、拭いた後に水滴っていうか拭き筋みたいのがどうしても残っちゃいますね。さっと乾いていく感じはあるんですが、やっぱダメだね、残っちゃうね。ちょっと窓ガラスも拭いてみます。そうだね。窓ガラスも同じだね。粗拭きとしては使えるけど、一発でっていうのがやっぱ難しいね。ジーオンシルクドライヤーとかはやっぱ一発で拭き上げられたりするんですよ。ほら、こういうこと。これどこの汚れかちょっとわからないんですが、僕の洗い残しがあったせいでちょっと汚れてしまいました。真っ白だとねこういうことが起きるんですよ。ざっくり拭いてみますね。やっぱり拭き筋が結構残りやすいね。粗拭きとしてはいいんだけどって感じ。けど絞りやすい。シルクドライヤーとかと比べて絞れるっていうのはありますね。けどその代わり結構早めに限界に到達するって感じ。ほんとざっくりだね。下の方とか結構ねこのタオル使うの危険だと思いますよ。危険っていうのも汚れちゃうっていうタオルがね。タオルは、シルクドライヤーとかと比べると結構薄いなので、こういうところとかは手が入れやすいっていうのはありますね。けどやっぱりどうしてもすぐびちょびちょになっちゃうので、結構頻繁に絞ってあげないとって感じですね。
もうまあまあ汚れちゃいました。洗車しててもね、やっぱ細かいところが洗えてなかったりすることがあるんですよ。全てを完璧に洗うって結構難しいんですよね。僕的には結構しっかり洗えてる方だと思うんですが、タオル自体が黒くなっちゃう部分があります。なんかまあ洗車のね、自分のレベルを上げるにはありかもしれない。で絞れるけど硬いね、まあ大きい分、まあ仕方ないのかなといった感じです。まあ拭き筋は残っては若干いるかね。やっぱちょっと点々点々っていうのは若干出ちゃいますね。ちなみにシルクドライヤーでもちょっと一回拭いてみますか。あえて濡らして、でさっき使ったシルクドライヤーなのでちょっと濡れてはいるんですが、こっちの方が重いのでわさっとしっかり車に置けるっていうのかな。でこれでこう拭いていきます。やっぱり拭き筋っていうのが、ほぼ残らないですね。この違いはやっぱどうしてもあるかな。で重い分やっぱ扱いやすい、慣れっていうのもあるのかもしれないんですが、僕は結構こうわさっとこういくタイプなんですよ。これは大きくて重い分僕は扱いやすいんですよね。粗拭きっていうところで言うと性能はやっぱこのシルクドライヤーの方がいいかなといった感じです。で例えばこういう樹脂部分ですね。こういう部分は、いくら洗ってもこのように汚れちゃうんですよ。汚れがここにすごい溜まってるのか、ものによっては劣化してチョークみたいになってる車両とかあったりするんですよ。ほらこれいくら拭いても黒くなるんですよね。こういうことがあったりするので、その辺はちょっと色がついてるねタオルでも同じようになってることは間違いないんですが、こうどんどん汚れてくるとやっぱ使いづらかったりする部分もあるのかなと思うし、逆に言えばこう汚れてるのが分かるからこういうところをしっかり洗おうっていう気になるのか、そこはちょっと判断が難しいところではあるなといった感じです。僕はよくこの小さいやつ使うんですが、ちょっと仕上げ拭きっていうのかな、こういう風に窓ガラスとかを拭くのに結構使います。でその時は面を結構変えながら頻繁にこう拭いていくので、拭き筋っていうのはすごい残りにくいですけど、それはもうこの小さいタオルだからできることであって、ビッグに関しては使い勝手が悪いのかなって僕は思う。コーティング剤とかを施工する時にも小さい方は僕は使ってますね。なんか手返しもいい、大きさちょうどいいし、結構柔らかいで、なんか清潔感のあるこの真っ白っていうのはすごいいいと思います。ビッグの粗拭きとして使うにはどうなんだろうって思う。逆にね、使い勝手が悪くなっちゃったかなっていう感じはしなくもない。はい、といった感じで動画の方以上になります。で今回はこちらですね、シュワラスターのマイクロファイバークロスビッグ、こちらを使ってみました。使ってみた感想なんですが、もらっといてかなり辛口ですいませんけど、正直中途半端っていうのが一番かなっていうのも、大きさが確かにマイクロファイバークロスこれに比べたら大きくはなってるんですが、ただ大きくなっただけっていうか、個人的にはもっと厚手にするとか、もっと吹き上げように振っちゃってよかったんじゃないのかなっていうところっていうのも、やっぱ吸水量がちょっと少ないので絞れるっていうのはいいところなんですが、結構頻繁に絞っていかないと拭き筋が残っちゃうっていう部分が一番かな。あとこの小さいタオルの方は、面を変えながら何回も拭くことで綺麗に仕上がっていくっていう感じなので、そのまま大きくしてもやっぱりふわっと拭いただけだと、拭き筋が残っちゃうっていう印象ですね。あと、真っ白なことによってやっぱり粗拭きした時にこういう風にね、汚れがタオル自体についてタオルが汚くなってっちゃうので、そこら辺ちょっと個人的に嫌だなって思う部分はあります。もちろんね、その色がついているタオルでも同じように見えにくいだけでね汚れてはいるんですよ。今日なんか精神面っていうのかな、だから逆に本当に洗車をもう完璧にしたい、極めたいっていう人にはハードルの高いこのタオルでやることでさらにスキルアップできるのかなとも思いました。そこら辺はちょっと難しいところなんですが、個人的にはもっと吹き上げ用に特化した何かであってもらいたかったとは思います。辛口なんですが、これもねシュワラスターのその今後の発展を願ってっていう部分もありますし、お前もらっといて何様なんだよって思われるかもしれないんですが、もう思ったことを正直に言うっていうスタンスなので、そこら辺はねご理解いただけたら嬉しいなと思います。
とりあえず残りがね8つあるのかな。これは皆さんにちょっとプレゼントしたいなと思うので、いつも通りね概要欄の方にリンクを貼っておくので、気になる方は応募してみてください。とりあえず今回はこんな感じで動画の方以上になります。この動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週。もう何もくれなくなっちゃうね。